最近、エアコンの音が気になりませんか？いつもと違う音は、エアコンからのサインです。原因は、汚れ、部品の不具合、取り付けの緩みなど、フィルターの目詰まりで、風切り音が出ることも、送風板の汚れが振動の原因になる場合も、部品の緩みや経年劣化も、異音につながります。実際に運転し、音の種類と発生箇所を確認します。原因に合わせて、必要な清掃と調整を行います。作業後は、運転音、キーエ、風量まで確認します。小さな用途も、早めの点検を、空調メンテナンスなら、ピノスへ。